はい、今日のスタートは名山桟橋交差点からのスタートになります。ここをですね、まっすぐ行きます。もう左に行きましょうかね、信号に嫌われたから。やっぱり5月のちょっともう半ば、まだ半ばまでいかないけど、になるとやっぱ日差しが違いますね。1月前、2月前とするともう全然日差しが違う。街の色が違いますよ。最近スラローム系が続いてますので、今日はまあ割とま っすぐな道を通ってみましょうかね。この前雨の降る日にこの辺りをずっと通ったんだけど、やっぱり色がくすんでるとですね、どうだろう、太陽が上にあっての雨っていうとおかしいけど、要するに通り雨とか、それとか狐の嫁入りとかですよ、ああいう感じの雨だったら、この映像的にも美しいんですけど、ただどんよりした日はね、どうもねっていう。まあ、しばらくしたらそういう、火の取り、のも取り入れますけど、ちょっとまだね、今その気分じゃない。今その、ちょうど画面の正面に、坂本龍馬と五苓さんの、あれが、お人形さんじゃない、あれは銅像でもないな、モニュメントが立ってたと思うんですけど、この前こちらを歩き撮りした時に撮ったんですけど、見ていただけましたかね。ここもそう、この左側の天文館の工事現場とかですよ。こう車で撮ると実際これぐらいのスピードしか撮れないんですよ。だけどあんなに、なんていうの、歩き撮りするとじっくり見れるというあれですね。もう少しね、だけど、ちょっとカメラワークを研究しないといけない。そう思いましたよ。ちょっとやっぱり荒かった。自分ではそうは思わないんだけども、画面で見るとちょっと荒いなぁと思いましたよ。こっから入っていますね、今日はね。ここも他の動画で撮ったんですけど、やっぱり天文館側から来た感じと、真正面から来た感じとすると違いますからね、見てる側も。おお、あそこ偉いとかですよ。そんな風に思いながら見てくださってる方もいらっしゃると思うんですけども、次の信号から右に出ます。そしてまっすぐ行きますね。山の口本通りですね。ここ電車道です。そしてこの信号を左に行きます。まあ、これがジグザグコースかな。これぐらいの頻度でこう、曲がったり、まっすぐ行ったりってやつ。ちょっとスラロームは、友達の中では受けがいい。あ、ここはほら、なんか、元の私立病院跡ですけど、なんか、子供の日はもう済んだけど、やっぱり、なんか、そういう、イベントしてたみたいですね。こういうのぼりがあるとやっぱり反応します。こっからね、一旦左折して電車通りに出ますからね。
はい、向こうがパース通りですね。そして中央に見えているのが中央警察署。中央に見えているのが中央警察署ですね。ここが新屋敷電停。こうやっぱり信号で止まるともうこういう短い説明しかできないですね。もう赤信号がもう待ち構えてますので。ああ、青になったか。そしてこれが、今電車がちょうど渡ってるところが竹の橋ですね。そして竹の橋電停。で、右側のクレーンが立っているところが元交通局跡。いつもここでこの説明しかできないけれども、ちょっとしばらくまっすぐ行きますからね。こう鹿児島市内のこの短いスパンで信号がで止まらないといかんっていう時に、なんかないけと思うんですけどね。このだってもう2ヶ月、まあちょっとなんだけども、もうネタがないですもんね。左が太陽ですとかですよ。前に見えるのが財宝のなんとかですとか言ったってしょうがないし。ね、中の作曲がどうのこうのちったものもちょっと今、あれで、作詞作曲のって言ったことがあったんですよ、私が。そう。趣味が作詞作曲なんですよ。ヒット次第歌のね、単なる作詞作曲っていうくくりなんですけども、それを発表しますっていう動画もいくつってあげたと思うんだけども、友達が言うわけですよ。お前せなこと言わせんかったけとか言うんだけども、まあ彼とはまあ電話でそういうことしょっちゅうしてますから、彼が言うわけ、あん歌を歌えっつって言うんだけども、10年間ほとんど声を出さないっていうか、もう必要以上に声を出さないし、家の中でも800歩も歩いてない、外に出てもですね、1日そういう状況を10年間してるとね、音痴とかまたさらに増してるんですよ、音痴。 本当にちょっとねーと思ってですね、やっぱり直線だけのコースって面白くないでしょう。もう見えてるから、前の方にね。人生と一緒で、やっぱりこう、見えすぎると面白くないですよね。ここ左行きます。はい、あ、住宅地か。ここまっすぐ行けばどこけ？どこだっけ？あそこっけ？陸上競技場っていうか、あれの、ちょっと待ってくださいね。あ、そうかもしれない。この前野球場に行きましたから、市民球場に。それの左側ですよ。昔で言うところの補助グラウンドじゃらせんけ。ちょっと待ってくださいね、確認。あ、ですよ、ですよ。じゃあ、右に行きましょうか。また、右に行けばまた市民球場が、のよ、あれ？ちごた。あれ？違いましたね。あ、もうちょっと市民球場向こう系。ここを左、あ、一方通行で左に行きますからね。違ったけど、違ったけど、じゃらせん系っていう感じ系。ああ、です。ここからです。ほら。ですよ。向こうから車が来るのが分かってます。でした、でした。ほんじゃ、ここ、今日は左に行けばよかった、中央系。この前まっすぐでしたからね。行けるのけ？行けますね。黒猫山とか止まってますから。
だけど今度は左折だけだろうな。でしょうでしょう。でしょうでしょう。はい、今のうちですね、ここも信号に合い、向こうがちょうどでしたね、ここ。行けすか、今度は。ここからは右折はできないから、ごめん、左に行きますね。ここは通れ。ここは団地内ですね。団地内だから入れません。じゃあまた電車道に出ますかね。よっしゃ。そうしますね。あら、うちが、ここ右折できたんだ。あ、そうけ。県庁側に右折できたんだ。知らん、こっちはね。って、あ、今度はここ入りましょう、それじゃ。さっきの、さっき通れなかったところですよ。ここを入って、右折ができなかったら笑いますよね。OK。OK ですよ。はーい。こうだ、こうだ。ここの右は何だろうか。体育館系。室内テニス場かなんかやったら、なんとかなんでしょうかね。でもここはまっすぐ行きますからね。ちょうど野球場に出ます。いや、野球場っていうか野球場の横を通ります。一塁側スタンドのある方ですね。そうすると、真正面にイオンが見えてくるっていう感じです。ゆっくり行きますからね。どっかこっから右折はできんのけ？できないんですかね。道路はないのかな。ないですね。一方通行だった。道路はあったけど一方通行。ここは右折もできますよ。これでいいんですね。はいはい。そして右折。前に見るのは水泳。水泳じゃない、プール。はい、ここは225号線ですね。右がイオン。あ、ここ左に行ってみましょうかね。あ、結構広いんだこの道。あそこは新聞侵入禁止？あ、向こうが侵入禁止ですね。あの向こうがね、ここまではいいんだ。前の車は新、あそこには入っていったけども、侵入禁止のところ。大丈夫なのけ、ちょうど県庁が見えてきましたので、この辺で場所が分かったと思いますね。ありがとうございました。